ちだよ。こんばんは。時間通りだね。あ、この前あげた服ちゃんと着てきたんだ。感心感心。次は二人だけで本当にデートしようね。デートどうしよっか。ディナーデートはどうかな。夜景が素敵なレストラン知ってるんだ。大丈夫、日頃のお礼におごるからさ。じゃあ買いに行こう。バッチリコーディネートしてあげる。どう？素敵なお店でしょ？なるほど。実は部屋を取ってあるんだ。って鍵を出すやつだね。うろたえすぎ。さすがに今日はそこまで考えてないんだけど。残念だった？ごちそうさま。お料理どれも美味しかったね。どうだった？ちょっと大人なディナーデートの感想は？言うね。これで女の子のおごりじゃなかったら結構いい感じだったのにな。冗談だって。ねえ、まだ時間大丈夫かな。ディナーはおしまいだけど、まだデートはさ。これで帰っちゃうのはちょっともったいないなとか。寒いからダメ？別に、ただちょっとくっついてるだけだし。意識しすぎなんじゃない？あのね、今夜はずっと一緒にいたいな。ようやく慌てたね。嘘だよ、嘘。君が甘えさせてくれるから調子に乗っちゃった。いつもと同じ、ちょっとからかっただけだよ。さあ、帰ろう。